ご視聴いただきありがとうございます。本動画撮影ナレーション古谷、編集 DRSIH の枝、編集鉄道8000系西田島行き、第一通り駅、ステーションナンバー2。第一通りです。お出口は左側、ドアから離れてお待ちください。第一通りでございます。お出口は左側です。ドアが閉まります。第一通り駅発車。本日は近鉄電車をご利用いただきましてありがとうございます。次は演習病院です。次は演習病院でございます。演習病院駅、ステーションナンバー3。演習病院でございます。ドアから離れてお待ちください。お出口は左側です。ドアが閉まります。ご注意ください。演習病院駅発車。次は8番です。タイヤ眼科コンタクトレンズ愛会へ行かれる方は8番、または助の腕、大井の上です。鎮守の森の親代、浜松八幡宮は8番駅停車すぐ。各種ご祈願は浜松八幡宮へどうぞ。優先席はお年寄りや体の不自由な方がご利用できますよう、皆様のご協力をお願い申し上げます。優先席は列車中央部、オレンジ色のつり革前にございます。次は8番でございます。電車乗り下さいましてありがとうございます。この電車、西川島駅です。お客様にご案内いたします。新型コロナウイルスの拡散リスクを減らすため、回収箱を設置いたしました。お手持ちの乗車券類は回収箱に入れてください。なお、従来通りの手渡しでも構いません。また、感染防止のため、席チケットをお願いします。8番です。お出口は、ステーションナンバー4。8番でございます。お出口は左側、ドアから離れてお待ちください。ドアが閉まります。ご注意ください。8万駅発車。次は、助信です。鳥のさえずりと緑豊かな庭園でゴルフを楽しんでいませんか？打ちっぱなし練習場のほか、回り放題のショートコースや管理。天北ゴルフガーデンは芝本駅から徒歩10分です。マイホームのご相談は、上島駅南、車で1分。演説ホーム浜松住宅プラザへ。豊富な土地情報もご用意しております。
客様にお願いいたします。閉まる扉、開く扉には危険ですので、手やお体を触れないようにお願いいたします。携帯電話のご利用は混雑時、優先席付近は電源オフ、それ以外はマナーモードに設定して通話はご遠慮ください。次は助信でございます。助信駅、ステーションナンバー5。助信です。お願いします。左側、ドアから離れてお待ちください。助信でございます。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。ドアが閉まります。ご注意ください。助信駅発車。次は菊間、菊間です。厚生連看護専門学校は関市駅を東に徒歩8分です。詳しくはスマホ、パソコンのホームページをご覧ください。煙鉄の新築分譲マンション、ブライトタウン総でザ・テラスは菊間駅から徒歩12分。ただいまお申し込み受付中。詳しくはホームページをご覧ください。次は菊間駅、ステーションナンバー6。ドアから離れてお待ちください。扉閉まります。菊間駅発車。神島です。近くで叶いよう、未来。ハリ氏、九氏、柔道整復師、アスレティックトレーナーの資格を目指す専門学校浜松医療学院は浜北駅から徒歩5分です。煙鉄がお届けするラクレス初任者研修、実務者研修では介護の基礎から応用までを学べます。上島駅から徒歩1分、ラクレス上島で受講いただけます。詳しくはホームページをご覧ください。次は上島でございます。上島駅、ステーションナンバー7。上島です。お出口は左側、ドアから離れてお待ちください。上島でございます。お出口は左側です。ドアから離れてお待ちください。ドアが閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。次は
上島駅発車。この駅から先は地上面を走ります。静岡医療科学専門大学校では浜北駅よりシャトルバス3分です。気軽に始められる健康法として注目を集めるウォーキングや楽しい旅のプランの満載の万里ツアーのお便りは各駅改札口付近にございます。ご自由にお待ちください。次は自動車学校前でございます。自動車学校前、ステーションナンバー8。自動車学校前駅発車。鷺宮駅、ステーションナンバー9。かの有名な都市伝説の元となっている駅とされていますが、とてもそうは思いません。鷺宮駅発車。次は関市です。人間ドック浜松市検診、産婦人科、眼科、整形外科、内科、外科、脳神経外科、泌尿器科、矯正歯科、その他の診察でサンストリート前従前記念病院へお越しの方は浜北駅よりシャトルバス5分です。次は関市でございます。終点の西鹿島駅より電流浜名湖鉄道秋川駅連絡ございます。
お客様にご案内いたします。新型コロナウイルス拡散リスクを減らすため各駅回収箱を設置いたしました。お手持ちの乗車券類は回収箱をお願いします。なお従来通り手渡しても構いません。また感染防止のため席エチケットをお願いします。関市駅ステーションナンバー10。お出口は左側、ドアから離れてお待ちください。関市でございます。お出口は左側です。ドアから離れてお待ちください。関市駅発車。次は西ヶ崎、西ヶ崎です。バンビツアーの健康ウォーク、バンビで健康宣言、好評発売中。お申し込み、お問い合わせは、バンビツアー予約センター、またはバンビツアーホームページをご覧ください。お客様にお願い申し上げます。携帯電話のご利用は、混雑時、優先席付近は電源オフ、それ以外はマナーモードに設定して、通話はご遠慮ください。優先席はお年寄りや体の不自由な方がご利用できますよう、皆様のご協力をお願い申し上げます。優先席は列車中央部、オレンジ色のつり革前にございます。次は西ヶ崎でございます。西ヶ崎駅ステーションナンバー11。いらっしゃいます、ご注意ください。遠州西ヶ崎駅発車。次は小松です。松駅ステーションナンバー12。ドアから離れてお待ちください。小松でございます。扉閉まります、ご注意ください。
遠州小松駅発車。次は浜北、浜北です。浜北警察署と職域防犯協会からのお知らせです。警察官や区役所などをかかりキャッシュカードを騙し取る手口が多発しています。カードを預かります、交換しますなどと言われたら詐欺を疑って家族や警察に相談しましょう。オートチャージ始めようキャンペーン実施中。4月15日までの新規登録で円鉄ポイント500ポイントをプレゼント。詳しくは円鉄電車ホームページまで。次は浜北でございます。浜北駅、ステーションナンバー13。ありがとうございました。浜北、浜北です。乗り口右側です。浜北でございます。あ、持っててもやらない。お待ちください。浜北駅発車。次は美園中央公園、美園中央公園です。浜北プラザホテルスポーツクラブ SPJ へ行かれる方は次の美園中央公園でお降りください。仏壇、仏具、お香の蒸し屋へ行かれる方はここでお降りになると便利です。交通事故治療、頑固なムチ打ち症でお困りの方は小松駅から東に徒歩15分、社団法人むち打ち治療協会認定委員の川村接骨院までどうぞ。次は美園中央公園でございます。味噌の中央公園。味噌の中央公園。味噌の中央公園です。ステーションナンバー。です。ドアから離れてお待ちください。14。扉閉まります。美園中央公園駅発車。小林です。相続や遺言、成年後見制度ご利用のご相談は小林の成功堂行政書士事務所 053-586-3557 へお電話ください。浜北警察署と職域防犯協会からのお知らせです。警察官や区役所などをかたりキャッシュカードを騙し取る手口が多発しています。カードを預かります、交換しますなどと言われたら詐欺を疑って家族や警察に相談しましょう。次は小林でございます。
急小林駅。ありがとうございました。小林です。乗り口左側です。ドアから離れてお待ちください。ステーションナンバー15。扉閉まります。ご注意ください。遠球小林駅発車。次は柴本です。次は柴本でございます。柴本駅、ステーションナンバー16。ありがとうございました。柴本です。乗り口右側です。ドアから離れてお待ちください。ドアが閉まります。ご注意ください。遠州柴本駅発車。次は断水時、断水時です。最新のデジタル設備で企画デザインまでお客様のニーズにお答えします。美術印刷から名刺のご用命は杉森印刷へどうぞ。断水時駅から徒歩3分です。次は断水時でございます。断水時です。乗り口左のままです。ドアから離れてお待ちください。遠州断水時駅。ステーションナンバー17。
扉閉まります、ご注意ください。遠州岩水寺駅発車。本日は遠鉄電車をご利用いただきましてありがとうございました。次は西鹿島終点です。どなた様もお忘れ物のないようご注意ください。遠鉄バス遠州浜中線をご利用の方はお乗り換えです。各種病院からの処方箋薬の大きなりは親切で待ち時間も少ない、東民道薬局徒歩店西鹿島駅前店をご利用ください。次は終点西鹿島でございます。ご視聴いただきありがとうございました。もろく終点西鹿島です。この動画が良かった、いいなと思ったらグッドボタン、あとチャンネル登録やコメントなどお待ちしております。他にも動画ございますので、そちらもよろしくお願いいたします。この後西鹿島駅の駅舎の速度が続きます。そちらもよろしくお願いいたします。終点西鹿島駅、ステーションナンバー18、天竜浜名湖鉄道線はお乗り換えです。では失礼いたします。